ロール。どうも TQQ です。今回はブリザードワールドでマクリーを使っていきます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。防衛側からスタートで、なんか敵が全然来えへんなと思ったらウィドウがワンピック取ってくれて、相手の編成何タンクがシグマハモンドがなんかなんですけど全然来ないんですよね。ちょっと顔出して確認したら半蔵とマーシーがいるんか、ダメブついてるから気をつけたいですね。ハモンドが飛んできてここは大丈夫そう。もうなんか拠点の中で守ってればなんとかなるんじゃないか説ありますね。ハルトの盾の後ろから半蔵をキルして、あとはマーシーとか、そうそうそう、ハモンドとかいるから前出てキルしに行きます。相手の盾がなんかそんなにいなくて、シグマが出てきてないんかな、まだもしかしたら。相手の編成変わりましたね。ロードホックザリアなんで、ラインハルトとかオリーサとかおらへんから、まあ、とりあえず相手にロームさせへんように中で守っときます。もうガチガチに中かった。それはフック長いわ。近接入っとったらワンチャン死んでたんかもしらへんな。まあ生きててよかったです。ザリア見えてるよ。これザリア地割り使ってそのままやれた左側やね。あとはロードホックにスタン入れてるけど返ったんかな。なんかいろいろと相手2枚落ちてるから、とりあえずまた盾の後ろから攻撃。この左から右から来る敵をどうやって抑えるか的なところが防衛の秘訣になるんじゃないかなと思っております。マーシーやったんでかいよ。いやさすがにこの編成やったらいけそうやで。ロードホックとザリアやから、まあでもウルトに気をつけておきたいですね。はい、ディーバ釣られていく。バリアマクリ出ている。ここ頭一発、胴体一発でやれて、ここホックおるよな。左ホックで右ザリア、ザリアはやってくれて、おお半蔵がウィドウ抜いていきましたね。こっちマーシーおらへんから1枚おらへんと、そこ頭入れといて、なんか寝かしてくれてるよね。モイラはチャージしてくれたんか。あとディーバがね、味方のディーバそこにおって、おお半蔵に割られちゃったか。しゃあない、この上におんねんな多分。どこ行った、ここらへんにいますね。一発二発当てて半蔵やったけど、ディーバのメックがないと。ロードホック危ない。フックがディーバがロードホックのおかずになってしまいましたね。今のはかわいそう。あれ俺狙っとったんちゃうかな、ロードホック。あー、ほんでウルト来てなんかいろいろ大変なことなってる。ダメっぽいっすね。めちゃめちゃ相手来てるし、味方そんなおらへんし、フラバンも刺されへんし、これはダメっすね。いやーそうかそうか、しゃあないね。拠点は取られちゃいます。はい、ということで第2チェックポイント防衛になります。まあできるだけ死なへんようにキルすればいいっていう話だね。回しなんか飛んでた。ほんでロードホック来てんのか。これちょっと下がったらドゥームが飛んできたで、こうフラバン当てて胴体いいよ、めっちゃええ感じ。半蔵の頭マジ。はい、第2チェックポイントも取られました。第3チェックポイント防衛でございます。キルは取れてるんですけどね、なんか相手の粘りに負けてる感じがする。盾おらへんからすごい血ですみたいになってるんよね。なんで死なへんようにできるだけ行きたいねんけど、こっからなんか来そうやねんな。ドゥンピかなんか来ればええかなと思ってちょっと角待ち気味に行ってます。来ましたね。ウィドウのなんか毒かなんか食らってて相手逃げていきました。やっぱ全然こっから来るつもりやん。ペイロード一応進んでるからデッドワイ誰もおらへん。キャンセルして地雷を破壊していきます。ハモンドこの上行ったな。上上がるか。ほんならここの木のなんか板みたいなところから上上がっていって、向こう側にもこれ渡れるんで、ここから火力出していきます。モイラコアレッセンス、ここでシャターズドン決まっていって、まあ相手盾おらへんからなシャター刺さるよね。まあそろそろ盾出てきてもおかしくないなと思ってるんですが、なんかドゥンピが後ろにいるんでウィドウに絡んでるよね。いやそやな、俺がドゥンピ見たらウィドウが活躍しやすくなるんで、まあドゥンピ見ていきたいですね。あとここにハンゾおる。このハンゾやりたいよ。でも一発やからな頭。無理に雨もらったんでしこたま攻めます。頭2発。そういえばマクリーのフラッシュバン弱体化入ってスタン時間が少し短くなってるんやけど、まあエイムさえ合わしとけば頭2発まだ入りそうですね。っていうかもうやばいやん、こっから来てもうてるやん。相手のシグマ来てる。盾まあシグマだけかな、一応シグマザリアなんで、ラインハルトがブンブンしてたら勝てる構成にはなってるはず。そうやね、シグマザリアやね。後期は今言うてる
なんかあんま火力出しづらいところやけど、いけてますね。味方のハルトがすごく火力が出てる気する。それスリーピーか。味方もいってるし、ここガンガン攻めていくか。スリーピー説あんな。なんかリスしてくるよね。正直ここで1枚取れればでかい。モイラ出てくる。絶対にモイラに頭一発入らんのかい。それは弱体かやわ。フラバン弱体か入ってますね、やっぱり。はい、でオーバータイムなってペイロードめっちゃ進んでるやん。てかソルジャーこれ裏取りしてきてバイザー撃つつもりやったような気すんねんな。でバイザー撃ってきてソルジャーやれず、あと一発で死にそうやってんけどな。味方も壊滅しててちょっとダメっぽいですね。っていうかさっきモイラやってればなーというか、もうちょい後ろいればなーみたいな感じでしたね。まあ切り替えて攻撃側マクリやっていきましょう。しょっぱな瓦礫もらって相手にロール言われてますけど、まあここはちょっと恥ずかしい思いを一発しといて、こっからですね。相手の構成はシグマザリアか。こっちが防衛の時の最後の構成かな。右側マクリいますね。マクリハンゾ右側おる。おいウィドウ右見てくれてるから正面軽く出しとったらええんちゃうのこれ。裏来てる。ウィドウが見てるね。ほんならもう正面ファニングとかしまくって縦割ります。んだシグマグラスプ使ってて、いいよいける。これは阻害あったよね。今シグマ頭でやって、フラバンも結構な人数にかかっとったような気すんねんな。裏はマクリーとモイラがおる。その阻害はビッグすぎる。ほんでそこの木の上の箱みたいなところの上、なんかよう分かれへんけど木の箱の上乗れんねや。知らんかったわ。はい、ということで拠点確保しまして第2チェックポイント攻撃でございます。まあやっぱ上取るよね普通は。足音する。マクリ下におるで。3発当てていきます。あとは上おらへんな。なんか後ろにハモンド撃ってきてるけど大丈夫やろ。逃げてきましたね。モイラが下おるけどこれも大丈夫。ここはそうやな、陰キャしかないっすね。ここで陰キャして誰かけえへんかなと思ってたんですけど、こず上に上がって、やばいな。交戦できてへんからあんまり火力出せてない。でウィドウが相手2枚キルしてんのか。こっから見てるけどハモンドが上死にそう。ちょっとやばい。味方のサージで火力合わせていったらそのままペイロードは進むからええんか。大丈夫そうですね。いやここ進めたんはでかい。ほぼほぼノンストップちゃう。てかノンストップか。相手リグループできてへんはずやから、またさらに前に出まくります。ディーバもすごくロー。ウィドウあそこにおるね。ナイスバリア前出ます。あーこっからウィドウ出てきたらええのになーとか思ってたんですけどね、来ないですよねさすがに。ナイスザリアがやってくれたか。ザリアめっちゃ前出てすごい火力出してくれてるんで正直バリ助かる。ほんでこの上のまた木のところから向こうに渡って、ここにマクリおるね。めっちゃ当ててるけどな。こっちの方が当ててるはずやねんけど、モイラついてんのか。厳しいですね。自分も穴にヒールもらって、まあデッドアイは別にええか、刺さらんでもええからとりあえずどっかで吐いていこうかなと思います。てかまず今ドゥンピ見えたよね。その対岸におるからあんまり向こう側には行きたくない。下一旦降りてドゥームを狙いに行きます。ドゥームやれたのはめちゃめちゃでかい。ほんで相手のマクリデッドアイ中にミドウに頭抜かれましたね。DPS が相手2人いないんで、もう押せ押せムード始まってる。こっちなんなら1回も止まってへんから、もうみんな流れに乗りまくってるよね。ウィドウやばいな。イージーボーイがやばい。火吹いとる。結構有名な人よね確か。そのまま着きましたね。ラウンド2終了。このまま延長戦4分以上あって3分の1取れればええから、ゆっくりやっていきたいですね。ボーイが上取るはずやから。言うて若干相手心折れてる説あるけどな。スリープしてる。ラインハルトおねんねしてる。でっかいな体やっぱり。で穴が正面で、ハモンドがゴロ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 してる。ウィドウ潰しに来たんかな。このウィドウをちょっと守る感じで展開していこうかなと。拠点なんか人少ない。モイラやれるよね。でハモンドはフラバン外して、なんか翻弄されてます。自分は勝手に翻弄されてる。てか敵が溶けていくんですけどね。後ろなんかおるけど、ロードホックでそのまま拠点取れちゃうんちゃう。これ取れちゃいましたね。オッケー。まあ最後延長戦は相手若干諦め気味だったんですけど、攻撃側はすごい良かったんじゃないかなと思います。 POTG もいただいて、このシグマの阻害もすごいナイスよね。阻害なかったらやれてへんからな。やっぱアナって強いっすね。味方もずっとハルトとディーバか、ハルトとザリアみたいな感じで構成変えてくれたんで、すごい助かりました。ということで今回の動画はここまでです。この動画良かったと思いましたら高評価チャンネル登録よろしくお願いいたします。それじゃあ次の動画でお会いしましょう。じゃあね。